君は今年もグダグダ説明スタート回り見ずに一人くの無理そこで笑いやばさに気づき人目はばからずに秘密ばらして恥ずい上に無理やりしばかれて笑い出す秋山ベイベイ沖の砂漠やばいキャラで一度で夢破り涙あふれ漫才バイクの音で消えてカメラが見せる何話で受けるありのままで星を触れる作り込んだマスクならば今だそうありのまま真似るならば無理だぞマスクの飛びかけ松本言い訳そこに偽物のマーチンいるだけ誰かの感情は単純に蹴られた涙止めずに泣いて晴れるまで浜田と松本は簡単バトル天然は毎年溢れてくる松本泣きたい時泣けばいいありのまま置いていく浜田にただこらえて気持ち抑えてダメージ与えることはやめて五反田に黒蝶の嫁が一人でマジシャンに嫉妬するのやめてゲスト驚き目の前のテレビに映るあの大物ダービーは読めないよ当たらない弾けた最後でまた笑いたいあなたの生き様についてゆくもの袴田が変態で生きることそう今は仕事来なくてもいいパンツをかぶるそれだけでいい仕上げた滝とは単純にこぼれる涙止めずに泣いて笑うまで蹴られた劇団かけて一人ずつタイツになってまた悩んで出落ちだろ汚れてんだろってやけになり吸ってみてのライオンキー叫んで過去に傷つきネタにムカつき自分の滑りに気づきドキドキするバスの小峠生きるポンコツたちも股間打つことでこらえたところで心が壊れてくむので泣いて顔つぶれるまで逃げて逃げ鼻舐めてくるだけケツいっぱいに蹴り込んだ聞くと機会にこの機会にまた一つずつ強くなりつつ古い過去脱ぎ捨て歩いていく
笑っていた。